東京であるニュージャージー出身のジョン・ボンジョビラの支援を受け、1989年、LA メタルムーブメント末期にメジャーデビュー、数枚のシングルもヒットし、アルバムも500万枚以上を売り上げ、全米チャート6位を記録した、ボーカルのセバスチャン・バックは長身で端正なルックスで人気を博した、ちなみにヒッピーだった彼の父親柄ビン・スクーンフルのジョン・セバスチャンが好きだったことから、セバスチャンと命名された。